こぼれた。それぞれすごく個性があって、一人一人を見るとすごくとんがってたり面白かったりするんだけど、その10人がまとまって行動するとまるっきりの日本人の団体旅行人の人たちになるっていうのあるじゃないですか。ありますね。だって例えば就職活動とかでもね、とかお受験とかに今みんな同じやっぱで行かなきゃいけないとか、あれね、普段はねそれぞれ個性的なことを言ってるので急に就活に行ってる22、3の子たちがね、全員であんな型にはまってつまんないやつだってそんなことはない。違いますね。一人一人個性ありますもんね。日本独特の文化で、あれ周りが全部着てるとやっぱり着ざるを得ないみたいな、集団として振る舞うときに日本人ってすごく個性を失うんだけど、でサッカーってチームスポーツだから、それが日本人が残せないと型にはめようと思わなくて殺害してそうなってしまう。だから外国人監督のがよろしいんだ。その他借金のご相談もどうぞ。ザ・トップ5火曜パーソナリティの TBS アナウンサー北川由里です。博多華丸です。次回10日にご紹介するのは崎陽軒の人気のお弁当ランキングです。業界人声出しのロケ弁売。私も大好きです。さあ、それでは始めてまいります。気になるニュースが話せるニュースになる連着ニュースランキング。今日の関心1位のニュース、こちら。この冬最強クラスの寒気襲来。北日本では猛吹雪も。73ポイント。